おみつアウトドアチャンネル、ご視聴ありがとうございます。おみつと申します。夜勤終わりに静岡県から山梨県へお出かけ中です。ひまわり畑に行きたくて、いろんな道の駅で休憩をしながら車の旅を楽しんでいます。さっきまで道の駅富士川で休憩していましたが、ちょっと音が大きくて騒がしい感じだったので道の駅しらねに移動しました。パジャマ、これから朝ごはんを食べます。ワイルドにテーブルを組み立てる。なかなか水平にならないので気をつけて組み立てます。多分これで OK。 朝ごはんはホットサンドを作ります。電気で動くホットサンドメーカー、よいしょ。そしてこれが今回使うポータブル電源、ビゴプール。力強い光、ボタンを押すと横側が3段階で光ります。早速ホットサンドメーカーをポータブル電源につなげます。コンセントを挿すところは後ろ側にありました。それではホットサンドを作っていきます。今日使う材料はこちら、じゃん、パン、そして買いたてのバター、卵、そしてこれです、富士宮焼きそばの缶詰。静岡県の富士宮市でとっても有名な B 級グルメの富士宮焼きそば、それが缶詰になってました。今日はそれを挟みます。バターは家から持ってくるのを忘れちゃってコンビニで買いました。せっかくなのでたっぷりバターをつけます。まずはキャベツをのせる。千切りキャベツです。そして富士宮焼きそばをドンと乗っけちゃいます。ドン。本当に焼きそばが缶詰の中に入ってました。そしてマヨネーズをペチョペチョっとかけていきます。欲張りなのでまだ具をのせちゃう。お家で作ってきたゆで卵、これも一緒に挟んじゃいます。大切なタンパク質。さあ気合を入れて挟むぞ。このホットサンドメーカーは分厚いのも作れるって書いてあったので多分大丈夫。
それでは行きます。余裕で挟めました。このホットサンドメーカーはすごい。焼いている間にさっき使ったやつをアルコールティッシュで拭いておきます。いい匂いがしてきました。完璧な焼き加減。暑くてなかなか持てない。暑い、暑つ、よいしょ。焼きそばがギッチギチに入っています。おいしそう。富士宮焼きそばホットサンドです。それではいただきます。缶詰とは思えない焼きそばのおいしさ。飲み物はシュワシュワの炭酸水。缶詰の富士宮焼きそばは静岡県のサービスエリアで買いました。見つけたらぜひ買ってみてください。とっても美味しいです。でもやっぱり本物の富士宮焼きそばの方が美味しいと思うので、それは私が今度作ります。ごちそうさまでした。結構ボリュームあったんですが、あっという間に食べちゃいました。使ったものはアルコールティッシュで拭いて、お家に持って帰ってからちゃんと洗うようにしています。使ったポータブル電源のご紹介は動画の最後にしているので、ぜひお楽しみに。お天気はいまいち曇り空。おトイレに行ったら出発です。今日の目的地はひまわり畑。ずっと行きたくて楽しみにしていました。シートベルトをしっかり締めて運転頑張ります。いろんなところにぶどう畑があって、走っててすごい楽しい。静岡県と結構景色が違うなって思いました。山道の運転、慣れない道で苦手な山道、
忙しくなっちゃいます。後ろの車が近かったので一旦避けます。あー、めっちゃ辛い。笑ってる場合じゃない。スピード出して走れなくて本当かっこ悪いです。なかなか避ける場所も見つけられなかったので、後ろの車には申し訳ないことをしたなって思います。安全運転で進んでいきます。そしてついに到着しました、ひまわり畑。ひまわり咲いてない。ひまわり咲いてない。何箇所かにひまわりが分けて植えてあって、ここはまだつぼみでした。咲いているところに移動します。ひまわりあった。ひまわり畑とっても綺麗です。今日はリュックのお口ちゃんと閉めてます。真ん中が黒いひまわり。ハチさんこんにちは。ひまわりって元気出る。曇り空なのが残念だけど、念願のひまわり畑に来れてとっても嬉しいです。虫がたくさん。ちょっと怖い。私の身長より大きいひまわり。ひまわり畑を探検。ひまわりにぶつからないように気をつける。ひまわりは大好きなお花なので最高に楽しい。蜂が近い。怖い。でも楽しい。ひまわりを堪能したのでそろそろ帰ります。ひまわりが満開の時にまた来たいです。でもちょっと遠いかな。帰りも道の駅でしっかり休憩していきます。道の駅豊富で一休み。安全運転で頑張ります。着いた。初めての道って運転していてちょっと疲れちゃうんだけど、とっても楽しい。とりあえずおトイレに行ってからご飯を買ってきます。すぐお腹ペコペコになっちゃう。じゃん、お稲荷さんと海苔巻きのお弁当。何を食べようかすごく悩んだんですが、とりあえずこれにしました。お稲荷さん大好き。一口で食べちゃう。めちゃくちゃ美味しいです。海苔巻き最高。あっという間に完食。ごちそうさまでした。目の前にね、面白い自販機があって、なんか納豆を売ってる自販機がありました。不思議。そしてデザートにチョココロネと牛乳を買っちゃいました。結構がっつりめなデザート。めちゃくちゃ美味しそう。瓶の牛乳ってなんかいい。
なかなか蓋が開かなくて苦戦中。やっと開いた。いただきます。お風呂上がりに飲みたい。おいしい。チョコレートぎっちりでびっくり。とっても濃厚なチョコレートが先っぽまでぎっちり入っていて、とっても幸せ。めちゃめちゃおいしくてお腹もいっぱいになりました。これから頑張って運転して静岡県に帰ります。次はどこに遊びに行こうかな。それでは改めて、今回私が使ったポータブル電源のビボプールキャプテン700の説明をしたいと思います。まず最初に箱を見ていただきたいんですけど、届いた時にこの箱の中に入っていて、すごい重厚感のあるデザインの箱でテンションが上がりました。そして箱を開けると、このバッテリーの他にこの2つが入っています。ケーブルが3本と2年間の保証書、あとはオリジナルステッカーと説明書が入っています。オリジナルステッカーが付いているポータブル電源は初めてだったので、すごいなって思いました。ここからはポータブルバッテリーのスペックの説明に入ります。電池はリン酸鉄リチウムイオンバッテリーを使用していて、寿命がとても長くて安全性はとても高いやつです。容量は 672Wh、 定格出力は 700W です。そしてこのポータブル電源にはトルクブーストという機能がついていて、この機能によって最大定格最大 1000W までの家電が動くです。そして重さは 9kg なので結構楽に持てます。サイズは表記の通りで小型でとても使いやすいです。充電方法はコンセントを使って充電すると約1時間半で充電できて、そしてソーラー充電で約5時間、そしてシガーソケットを使うと9時間で充電することができます。出力については画面に記載してある通りです。ワイヤレス充電や UPS 機能、それからモバイルじゃないな専用アプリもついていて、最先端の技術がギュッと詰まっています。そしてこのポータブル電源はなんと業界初のパラレル機能っていうのがついています。このパラレル機能っていうのは、2台あって専用のコードがあると並列接続をすることで容量も出力も2倍になるっていうすごい機能です。なので容量は 1344Wh、 最大出力は 1400W にパワーアップします。それでは実際にケトルを使ってお湯を沸かしてみます。バッテリーのファンの音がとっても静かです。 800ml のお湯が10分で 13% の電力で沸きました。次はトルクブーストの機能を見ていきます。このノンフライヤーは 900W の電力が必要なんですが、定格出力 700W のキャプテン700で使えるのか試していきます。上手にフライドポテトできるかな。出力 900W を超えていますが、ちゃんと動いています。ノンフライヤーを20分使って34%の電力を使いました。フライドポテトは焦げちゃったけど、とっても美味しくできました。最後に充電をしていきます。残っている電力は 42%、
49分で 97% まで充電できました。とっても早い。概要欄にビゴプールのリンクを貼っておきますので、ぜひ見てみてください。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が良かったって思う方は高評価ボタンやチャンネル登録、そしてぜひ感想を聞かせてください。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。